はい、秋元です。甘くもそうのみ190個の回収ルートを紹介したいと思います。甘くもそうのみは雷電将軍のレベル突破素材となっており、レベル80突破までに168個必要となっています。190個だと余ってしまいますが、今後他のキャラの強化素材に使われたり料理に使えるようになる可能性があるので、余分に取っておいてもいいのかなと思います。今回は前提となる動画が2つありますが、少なくともこちらの動画で紹介している世界任務聖雷シクライキは完了させる必要があります。これは回収ルートのほとんどが雷ダメージを受けるエリアになっているので、のんびり回収なんかしてられないといった状態になるからです。聖雷島の雷を止めるだけでも180個回収することができます。190個全部取りたいという場合は、こちらの動画で紹介している聖雷島の池の水を抜くギミックをクリアすると、水の中にある甘雲草を全部取ることができるようになります。今回は大きく分けて6個の回収ルートで甘雲草を取っていきますが、もう一度確認したいという場合は概要欄の方にショートカットがありますので、そちらからご確認ください。ここから回収ルート1を紹介していきます。星石村のワークポイントから少し左を向いて西方向に坂を降りていきます。正面にある木の根元に甘雲草の実があるので取っていきます。ここで取ったら木の反対側にも甘雲草の実があるので取り、次は北東方向へ進みます。画面下にカウンターを出していますが、左側は右側のマップ上で何番のところを取ったかを示しており、右側はトータルで何個甘雲草の実を回収したかを示しています。崖から飛び降りると木の下あたりに甘雲草の実があるので取り、次のワープポイントへ向かいます。ここからは回収ルート2を紹介していきます。平海砦の西にあるワープポイントにワープしていただき、後ろを振り向いて南東方向に壁を登っていきます。この壁は少し高めですが、スタミナが切れることはないのかなと思います。崖を登り切ってそのまま南東方向へ進むと、すぐ近くに甘雲草の実が3箇所、合計6個ありますので順番に取っていきます。ここで甘雲草の実を回収したら、次のワープポイントへ向かいます。ここから回収ルート3の紹介をしていきます。平海砦のワープポイントから左を向いて東方向にジャンプします。木箱の近くに甘雲草の実があるので取り、後ろを振り返って西方向へ進みます。草むらの手前と左手にある草むらの裏側に甘雲草の実があるので順番に取っていき、次のワープポイントへ向かいます。ここから回収ルート4の紹介をしていきます。飛天神像の東にあるワープポイントから左を向いて南西方向にジャンプし、南方向を変えて飛んでいきます。この辺りには遺跡騎兵や回覧機がいますが、すべて事前に倒してあります。着地したら正面の岩の南側に回り込むと、名草の隣に甘雲草の実があるので取っていきます。ここで回収したら、次は南東方向を見ると甘雲草の実が2箇所あるのが見えるので順番に取っていきます。ここで回収したら、さらに南東方向に進んでいくと甘雲草の実があるので取っていきます。ここで回収したら、次は東方向を向いて進んでいきます。正面に甘雲草の実が見えるので近づいていきます。ここで5箇所目の甘雲草の実を回収したら、左を向いて北東方向へ進んでいきます。正面にキラキラが見えるので泳いでそこへ近づいていきます。対岸に渡ったら6箇所目の甘雲草の実を回収し、北東方向を見るとキラキラが見えるので近づいていきます。ここで甘雲草の実を回収したら、木の左から回り込んで北東方向へ進みます。キラキラが見えるので近づいていくと甘雲草の実があるので取り、次のワープポイントへ向かいます。ここからは回収ルート5のピンクルートを紹介していきます。甘雲峠の北ワープポイントから後ろを振り返り南西方向にジャンプします。地上付近まで来たら砂浜沿いを南西方向に飛んでいきます。砂浜沿いに船があるので、その左側あたりを目指して飛んでいきます。岩の左側にキラキラが見えるので近づいていきます。
ここで1箇所目の天雲荘を取ったら、さらに南西方向に進みます。正面に天雲荘が見えるので近づいていきます。ここで回収したら、右を向き北西方向に進んでいきます。今は泳いで渡っていますが、神里や物はお持ちであれば、そちらの方が早く移動できます。対岸に着いたら、右を向き北方向に進んでいきます。小さな坂を乗り越えてから降りると3箇所目の天雲荘の実があるので取っていきます。ここで回収したら南西方向に移動し、ブロックギミックの裏側にある天雲荘の実を取りに行きます。4箇所目の天雲荘の実を回収したら、一旦砂浜に出て回り込むと5箇所目の天雲荘の実があるので取っていきます。ここで回収したら、次は南東方向に天雲荘の実があるので取りに行きます。6箇所目を回収したら、右を向き南西方向に移動します。次の場所は少し離れているのでダッシュで移動しています。砂浜沿いをしばらく南西方向に移動していきます。岩の手前に天雲の荘の実があるので近づいていきます。ここで7箇所目の天雲荘の実を回収したら、一旦砂浜の方に出て岩場を回り込んで進んでいきます。ここから斜面を登っていくと天雲荘の実があるので近づいていきます。8箇所目を回収したら、もう一度ワープポイントに戻ります。ここからは回収ルート5の水色ルートを紹介したいと思います。天雲峠の北ワープポイントから右を向いて南方向にジャンプします。地上付近まで一気に降りていくと天雲荘が2つ見えるので近づいていきます。着地したら1箇所目と2箇所目の天雲荘を順番に取っていきます。ここで2箇所を回収したら、西方向に少し進み、ゲートギミックの横を通って南西方向に進みます。坂を乗り越えてから南へ方向を変えると天雲荘が見えてきます。ここで天雲荘を回収したら、すぐ近くにもう1箇所あるので取っていきます。4箇所目の天雲荘の実を回収したら、さらに南方向へ移動します。小さな岩の裏側に5箇所目があるので近づいていきます。ここで回収したら、さらに南方向に進むと6箇所目と7箇所目の天雲荘の実があるので取っていきます。ここで2箇所の天雲荘の実を回収したら、一旦道に出て南方向へ進んでいきます。次の場所までは離れているのでダッシュで進んでいますが、ブロックギミックの手前の岩を目指して進んでいます。岩の手前で一旦立ち止まり、左を向いて北東方向を見ると天雲荘の実があるので近づいていきます。8箇所目を回収したら、すぐ近くに9箇所目があるので取っていきます。ここで2箇所を回収したら、南東方向に坂を登っていくと10箇所目があるので取っていきます。10箇所目を回収したら、左を向いて東方向を見ると岩の周りに2箇所あるので順番に取っていきます。岩の手前で1箇所取ったら、反対側に回り込んでもう1箇所を取っていきます。ここで2箇所を回収したら、南東方向に坂を登っていくとブロックギミックの近くに13箇所目があるので近づいていきます。13箇所目を回収したら、東方向に山の斜面を進んでいきます。ここを登り切ったところで東方向にジャンプし、飛びながら進んでいきます。まだ少し離れているので着地してからもダッシュで進んでいきます。海岸沿いにある岩の手前に天雲荘の実があるので取っていきます。14箇所目を取ったら、すぐ近くに15箇所目の天雲荘の実があるので回収し、もう一度ワープポイントに戻ります。ここからは回収ルート5の黄色ルートを紹介していきます。天雲砦の北ワープポイントから少し右を向き南東方向にジャンプします。地上近くに1箇所目があるので回収し、次は東方向に進みます。このルートには遺跡騎兵がたくさん出てきますが、すべて事前に倒してあります。1箇所目を回収したので、次は東方向にある2箇所目へ向かいます。ここで天雲荘の実を回収したら、正面の斜面を一段上に上がっていきます。目の前に3箇所目があるので回収し、ここを回収したら右を向くと4箇所目の天雲荘の実があるので取りに行きます。
この辺りで2箇所を回収したら、次は南東方向に進んでパネルを通り過ぎると5箇所目があるので取ります。ここで5箇所目の天雲荘の実を回収したら、次は南東方向にあるパネルの方に進みます。パネルの右側に天雲荘の実が光っているのが見えますが、左側にもありますので左側から先に向かいます。岩の手前に6箇所目があるので回収していきます。ここで天雲荘の実を取ったら、岩の裏側に回ると7箇所目があるので回収していきます。7箇所目の近くに8箇所目があるので、それも取っていきます。8箇所目を取ったら、正面に天雲荘の実が見えるので南方向へ進んでいきます。ここで9箇所目と10箇所目を回収したら、さらに正面に天雲荘の実が見えるので取りに行きます。岩の手前に11箇所目と12箇所目があるので順番に取っていきます。ここで2箇所を回収したら、坂を下の方に降りていくと13箇所目があるので、それも取っていきます。13箇所目の天雲荘の実を回収したら、坂を南東方向に登っていきます。岩の裏側に14箇所目があるので取っていきます。ここのすぐ隣にも天雲荘の実があるので取っていきます。ここで2箇所を回収したら、右を向いて坂を北西方向に下っていきます。岩の陰に16箇所目の天雲荘の実があるので回収していきます。ここで回収したら、南西方向に坂を登っていきます。パネル近くの岩場に天雲荘の実が2箇所あるので順番に取っていきます。ここで2箇所を回収したら、岩と岩の間を通り抜けて坂を少し登ると19箇所目の天雲荘の実があります。ここで回収したら、後ろを振り返り大きな岩の裏手に回り込むと20箇所目があります。20箇所目を取ったら、後ろを振り返り西方向を見ると天雲荘の実があるので取りに行きます。21箇所目を回収したら、北西方向を見ると少し離れたところに天雲荘の実が見えるので近づいていきます。22箇所目を取ったら、少し右を向いて北方向に進んでいきます。段差を上に上がるとパネルが見えるので、パネルに向かって進み1段下へ降ります。1段下に降りたら、左を向くと天雲荘の実があるので取りに行きます。23箇所目を取ったら、右を向くとすぐ近くに天雲荘の実があるので取りに行きます。24箇所目を取ったら、パネルの上を通って北西方向に進むと天雲荘の実が2箇所にあるので順番に取っていきます。ここで2箇所を回収したら、岩を回り込んで北東方向に進んでいきます。ここから先の5箇所は水抜きのパネルギミックをクリアしないと取ることができないのでご注意ください。1段下に降りると27箇所目があるので回収していきます。ここを取ったら、北方向に1段上がると天雲荘の実があるので取っていきます。28箇所目を取ったら、右を向いて東方向に進むと天雲荘の実があるので取りに行きます。29箇所目の天雲荘の実を取ったら、段差を1段上がり南東方向に進んでいきます。正面にキラキラが見えるので近づいていきます。草の手前に天雲荘の実があるので取り、さらに南方向へ進みます。ちょっと見にくいですが、キラキラがあるので近づくと天雲荘の実があるので取り、次のワープポイントへ向かいます。ここからは回収ルート6のピンクルートを紹介していきます。天雲峠の東にあるワープポイントから西へ進むと、ゲートの近くに1箇所目の天雲荘の実があります。少し戻ってから西へ進むと2箇所目があるので取っていきます。2箇所目を回収したら、南西方向を向いて坂を登っていきます。小さな社の山側に3箇所目があるので取っていきます。3箇所目の天雲荘の実を回収したら、さらに南西方向に坂を登っていきます。木の下あたりに4箇所目があるので取っていきます。ここで回収したら、右を向き西方向に進んでいきます。岩の手前に5箇所目の天雲荘の実があるので取っていきます。ここを回収したら、右を向いて北東方向に坂を下っていきます。木の下あたりに6箇所目があるので取っていきます。ここで回収したら、左へ回り込んで北西方向に進んでいきます。
岩の手前に天雲荘の実があるので近づいていきます。ここで7箇所目を回収したらもう一度ワープポイントに戻ります。ここから回収ルート6の水色ルートを紹介していきます。天雲峠の東にあるワープポイントから後ろを振り返ると天雲荘の実があるので取っていきます。ここで回収したら少し戻ってから南東方向に進んでいきます。正面に見える船の残骸を目指して進んでいきます。船の手前に2箇所目の回収ポイントがあるので回収していきます。ここを取ったら次は南方向へしばらく進んでいきます。少し離れたところに木が見えるのでそちらに近づいていきます。木の下の方に天雲荘が2箇所生えているので近づいていきます。3箇所目を取ったらすぐ隣に4箇所目があるので取っていきます。ここで2箇所を回収したら次は南西方向に坂を登っていきます。坂を登り切ってから下を見ると天雲荘の実が見えるので近づいていきます。5箇所目を取ったら坂を降りたところに6箇所目があるので取っていきます。6箇所目を取ったら今度は坂を上がると岩と岩の間に7箇所目があるので取っていきます。この辺りで3箇所を回収したら次は南西方向に進んでいきます。岩の手前に8箇所目があるので取っていきます。ここで回収したら左を向いて坂を降りていくと9箇所目の回収ポイントがあります。9箇所目を取ったら西方向を見ると天雲荘の実があるので取っていきます。ここで回収したら北西方向に坂を登っていくと岩の陰に11箇所目の回収ポイントがあります。この辺りで4箇所を回収したら次は南西方向に坂を降りていきます。小舟の近くに天雲荘の実があるので取っていきます。12箇所目を取ったらすぐ近くに13箇所目があるので取り、もう一度ワープポイントに戻ります。ここからは回収ルート6の黄色ルートを紹介していきます。天雲峠の東にあるワープポイントから右を向き、海岸沿いを東方向に進んでいきます。このルートは目的地がかなり離れているため、近くに行くまではダッシュで移動していきます。もう少し先に信士たちがいますが、事前に倒してあります。料理鍋があるあたりを右へ曲がり、南方向に見える島に向かって、海を渡っていきます。今は泳いで渡っていますが、神里かモナをお持ちであればここは早く渡ることができます。この辺りから浅瀬になるので歩いて渡ることができます。対岸に渡ったら少し左を向いて南東方向に進んでいきます。しばらく道なりに進んでいきます。本来ならこの辺りにはヒルチャールたちがたくさんいますが、今回は事前に全て倒してあります。階段が見えたら右側を通り抜けてさらに南東方向に進んでいきます。橋の下を通り過ぎると天雲荘の実が何個か見えてきますが、まずは右側のから取りに行きます。1箇所目を回収したらすぐ近くに2箇所目があるので取っていきます。2箇所目の隣にも天雲荘があるので回収していきます。ここで3箇所を回収したら東方向に移動し、最後の天雲荘の実を取っていきます。以上、190個の天雲荘の実の回収ルートの紹介でした。この動画が皆様のお役に立てると嬉しいです。このチャンネルではギミックの解説や素材の回収ルートなど、旅人の皆様のお役に立てるような動画を投稿しています。よろしければチャンネル登録、高評価の方をお願いいたします。またミルダムでは毎日ライブ配信、Twitter では最新の情報などをつぶやいておりますので、よろしければ概要欄のリンクの方からお越しください。では。